なんかすっきりしてますね、すごい飲みやすいというか。でも普通のスーパーとかで買うお茶とは違う、なんかありますね。お水とか昨日麦茶飲んでたんですけど、それもらってからはあのボトルに作るようにして常にで飲んでますね、朝。Netflix のドラマで Please Like Me っていう好きなやつがあってそれのオープニング曲なんですけど、主人公が料理しながらそれオープニング曲が流れたりとかする場面が多くて、なんかめちゃめちゃハッピーな曲なんですよね。それ聴くとすごい元気になるような曲で、去年の5月まで1年間アメリカにいて、そこでシェアハウスしてる時にいつもなんか台所をあんまり長い時間占領しないで作れる食べ物でずっとパスタを作ってて、そこからハマったんですよね毎日パスタ食べてました。
かごちゃっとしたのが好きで、好きなものをごちゃっと置いてるんですけど、なんとなくスタイリングはしてる気はするんですけど、なんとなく自分の中で。結構アメリカで買って帰ってきたものとかも結構置いてたり、結構本とかもジャケ買いしちゃうことが多いんで、そのままインテリアみたいに置いちゃってます。基本は本買うときとかは大体自分の仕事になんかインスピレーションになるものを買ってますね。デザインが思いつくきっかけみたいなのをこう家中に散りばめとくことで、時々ふといい案が思い浮かんだりはします。事務所にはあんまり本とか覚えてないので、ここでなんかその日やるデザインに参考になりそうなものを、デザイン書とかのなんか分厚いやつだったら重いんで写メだけ撮るとか、そのままカバンに突っ込んじゃうこともありますし。